正直春しか知らないよ。だって春が一番有名だもん。他知らないもん。音楽も聴きながら贅沢。春じゃないけどな。今のいいね。結構いってんだね。髪の毛なくなるよ。そしてこの効果はない演歌ね
なんかスペインとしてすごい嬉しい。